猫好き。ここにいたのか、ナナキよ。じっちゃん、お前に話さねばならぬことがある。お主らも来てくれんか。星送りの儀はどう思ったかの。最近はなんだか知らんが、錦目当ての客が増えてのう。感想を尋ねれば、綺麗、感動、壮大、泣けたとか、まあ10人いれば9人はそんな感じじゃ。心が動くのは良いことじゃ。星送りの儀にその力があることは素晴らしい。だが一歩踏み込んで生命学を学ぼうというものは、まあ、感動しました。おらん。犬や猫、鳥、魚、そして草花、みんな生きとることは誰でも知っておる。赤ん坊が生まれる、花が芽吹く、そこには誰もが命の存在を感じるはずじゃ。星も同じなんだがの。ほうほう、すまんの。ついぐちぐちと。年を取ると愚痴と説教が止まらんわ。ほうほうほう、では行くとするかの。でもこの扉って。さよう、わしが封印し立ち入りを禁じてきた扉じゃ。これよりお前に試験を受けてもらう。え？この谷を守る戦士になりたければ避けては通れまい。覚悟はできたな。うん。試験にはお主たちの協力が必要じゃ。少しばかり危険なところへ行くのでな。準備ができたら声をかけてくれ。では行こう。この洞窟を奥へ奥へと進むのじゃ。大丈夫。七木から両親の話は聞いたかな。いや、オイラの両親は二人とも谷を守る戦士だった。だから敵が谷に攻め込んできた時、母は勇敢に戦え、命を懸けて谷を守った。でも卑怯者の父は一人で逃げ出したんだ。やはり瀬戸は許せんか。当たり前だよ。ほうほう、ほう。ほうほうほう、ここから先に進むのは試験を受ける者と見届ける者二人のみじゃ。じゃあオイラと。俺が行く。ほうほうほう、お主では七木の修行にならん。そうじゃのう。お主が適任じゃな。お前遠慮がなくなったよな。ほほう、準備をしっかりな。はい。準備ができたら出発じゃ。ちゃんと見ててよ。おう、穴が開くほどな。ほうほうほう。ここって
谷底に封じられし者たち、その悲しみの渦巻く場所じゃ。任せて。片付くまでどっか隠れてこっちだよ。助かったよ。仕留めれや。おらおらおら、今やらなくちゃ。終わりだ。お前ならば登れるはずじゃ。熾烈な戦いがここで繰り広げられた。まさか義賊はこんなところまで入り込んでいたの？ほうほうほう、なんだそのギーなんとかってのはよ。この谷の者以外存在すら知らぬ一族じゃ。まあそう焦るでない、時期わかる。ああどこまで行きやがった。たく身軽でいいよな。死んでんのか。彼らが義賊じゃ。大きいんだね。ほうほう、外見だけで物事の本質を捉えることはできぬが、事実彼らの力は強大だった。こいつらに母は。七木よ、最初の試験じゃ。ここで何が起きたのかお前なりに探ってみ。うん、わかった。我らの遺物を探し運び、真実を解き明かせ。さすれば道は開けるであろう。ほうほう、それはただの骨じゃな。おお、戦いの記憶、我らが目覚めの時は近い。おお、義賊の矢か。矢尻の先に塗られた毒は瞬く間に体をめぐり石のように動かなくなってしまうという話じゃ。おお、我らの亡骸、貴族の思い。我々との戦いで滅びた後も憎悪が募り、
こうして洞窟をさまよっているのじゃよ。しつこいな。彼らには彼らの事情がある。敗者を下に見てはいかん。この石像とてゆえあってここに存在しておるのじゃ。無下に扱うでない。はーい。我らの亡骸、石像を運べ。ここは祭壇？どっちかっつうと呪いの間って感じじゃねえか。ほうほうほう、なかなか面白い見立てじゃのう。この像、さっきの。すべてのことに意味はある。すべてのことに意味がないのと同じじゃ。すべきことはわかるな、七鬼。我らの亡骸、石像を運び、正しき祭壇に祀れ。始まりじゃよ。我らの怒り、封じるか。千年の昔、この谷の歴史は義族の訪れとともに始まった。この祭壇はその頃、義族を封じるために作られたものなのじゃよ。大昔に封印されたはずの義族が、どうしてあの日谷を襲ったの？彼らの真実は彼らにしかわからん。行こう、お前の真実を探しに。この洞窟は義族と人の世との境界線。ここから義族に攻め込まれたら谷はひとたまりもなかったじゃろうな。そうだね。しかしある戦士がこの無防備な洞窟に気づいた。え？戦士はたった一人この洞窟へとやってきた。案の定、中は貴族でいっぱいになっておった。次から次へと襲いかかる貴族と戦い、戦士は走りに走った。ねえじっちゃん、そんな勇敢な戦士ならオイラが知ってるはずだよ。ほうほう、ここから先はより注意深くな。邪気が強くなっておる。なんとまあ、こりゃあ。恐れは瞬時に心に入り込む。だが支配を許すな。お前の主人はお前自身じゃ。奥に見えておる扉を全て越えれば試験終了じゃ。
殺してかかるがよい。どうやって開けんだこれ。さあ七木、どうする。もっとずっと古くに作られたものじゃ。さっきの祭壇は義賊を封印するためのもの。この祭壇はセトラが義賊と語り合うために作ったものじゃ。語り合うって、なんで。義賊は敵なんだよね。ほほほ、善悪や敵味方の区別など時々の状況がそれを定義するに過ぎん。さあ、七木、お前の力で道を切り開くのじゃ。戦士その全てを一身に引き受けたのじゃ。これはじっちゃん。いかん、憎悪の気配。気をつけるのじゃ、ナナキ。うぐ、すごいお面だよ。呪い殺される前に。バレット。呼んだか。アニエに行くぜ。タ。どんだけいようがやるだけだ。気づいた時には星屑だ。変態。星の怒りを思い知れ。怨念は未だ消えずか。七木よ、強くなったのう。
まあね。戦士の試験はこれで合格？ほうほうほう。わし一人じゃ決められんの。え？あの戦士の意見も聞こうではないか。戦士は一人この地で戦い、谷を守った。そして今もここで我々を守り続けている。じっちゃん、あれって、あれが瀬戸、オイラの父。毒矢で体は石になってしまったが、崩れることなく、欠けることなく、あの勇士じゃ。母は、母さんは知ってたの？ほうほうほう、知っておったとも。わしは二人から洞窟の封印を頼まれたんじゃ。なんで教えてくれなかったの？教えたら一人でここまで会いに来ようとしたのではないか。お前の両親が最も守りたかったもの、それは他ならぬお前だよ、ナナキ。オイラが小さくて弱かったから。ほうほうほう、あの小さく非力だったナナキがこうして立派な戦士に成長した。だからここへ連れてきたのじゃ。ナナキよ、お前はこのまま旅を続けなさい。オイラは谷の戦士だ。父みたいにこれからずっとこの谷で。聞くのじゃ、ナナキ。クラウトたちの言うことをわしは信じようとしなかった。セミナーの連中がしそうな話だとな。新しいものを見ても聞いてもなんか知ってるような気がしての。偉大な知見が含まれているかもしれん可能性をわしのこの目は見過ごすようになってしまった。じっちゃん、若者たちの足を引っ張るのは嫌じゃ。行け、ナナキよ。この谷でジジイ色に染まるな。目が曇り耳も詰まってしまったわしの代わりに世界を見てくるのじゃ。ナナキを頼む。ああ、わかった。うん。試験は不合格。修行を積んで出直してこい。できるな、ナナキ。もちろん。だって、オイラはコスモキャニオンのナナキ、戦士瀬戸の息子だ。
戦士の小屋。我が名はギ・ナタタク。勇猛にして果敢な戦士セトよ、そなたの一族に再び我らの願いを託したい。さすがセト、寛大な心に感謝する。戦士ナナキ、そしてセトラの民よ、共に来てくれ。じっちゃん。ほうほうほう、面白いことになってきたの。報酬は2000だな。ただでいい。行くぞ。